こんにちは、パテントインベストメントの草野です。今日は部分印象というものについてお伝えします。で、部分印象は通常の印象に比べて独占できる範囲を拡大できることがかなりありますので、部分印象についてぜひ知っていただければと思います。それではよろしくお願いします。はい、まずですね、部分印象の説明に入る前に最近の衣装に関する動向についてお伝えしたいと思います。で、最近ですね、非常に世の中でデザインというものが重視されてまして、で、経済産業省もですね、そのデザインの保護と活用を促進することにかなり力を入れてるんですね。いわゆるそのデザイン経営というものを促進しているわけですね。で、その証拠にですね、最近知的財産に関する法律の改正がありまして、特許法とか商標法とか衣装法とか改正が決まったんですけども、その中でも衣装に関する法律の改正が非常に大きなものとなっています。で、内容がかなり変わりまして、相当そのデザインの方に力を入れているんだなということが分かりますね。僕も資材専門家としてここまで保護を手厚くするのかというぐらいですね、内容が変わってまして、今後ですね、より一層デザインの重要性が高まっていくと思います。で、これらのことに関しては以前の動画でご説明しますので、よければご覧ください。で、そのようにですね、今後デザインの重要性が高まるとともに、当然その衣装というものの重要性も高まっていくわけなんですけども、その中でその部分衣装というのがですね、これも非常にまた重要なものですので今回ご説明します。で、まずですね、この部分衣装に関するこの部分衣装制度というのはどういうものかというとですね、僕の言葉でざっくりと説明しているんですけども、物品の部分のデザインを保護できる制度ということになります。で、これはその通常の衣装と何が違うのかというとですね、まずこの通常の衣装に関しては、これ物品全体のデザインなんですね。で、一方でこの部分衣装というのが物品のその部分、一部のデザインということになります。で、例えばですけど、例を挙げると、こちらにペットボトルのお茶あります。おいしいジャスミン茶と。で、これのその衣装っていうとですね、このペットボトル全体のデザインになるんですけども、で、一方でこの部分衣装っていうと、例えばなんですけども、このパッケージの下のここの部分ですね、この部分、ここって12角形の形状になっていて、あとそれぞれですね、真ん中がへこむようにカットされているような、ちょっと形状に特徴があるようなデザインなんですけども、こういったところをですね、部分的に保護できることが可能ということですね。こちらおもちゃのドローンなんですけども、衣装というとその全体のデザインなので、この表の全体のデザインと、あと裏側のもの、これ全体を含むということですね。で、一方で部分衣装というと、例えばなんですけども、ここの丸っこい部分ですね、これプロペラがあって、で、外をガードで囲っている部分ですね、こういった部分的なデザインが、部分衣装ということになります。で、このような部分衣装なんですけども、一般的に考え方としてですね、ここに書いてあるんですが、その一部分のデザインに特徴がある場合は、基本的には部分衣装で保護した方がいいということになります。というのもですね、一部分のみに特徴があるデザインの場合に、そのあえて全体の衣装としてそれを衣装権で保護するとですね、もしそのデザインを真似しようとしてきたこの第三者が、この特徴のある一部のデザインだけを真似して他のデザインは変えて、そうするとですね、衣装権侵害にならないことが結構あるんですね。つまりその全体としてはデザイン違うと、一部だけは似てるけど全体として違うんだから衣装権侵害にはなりませんということになってしまいかねないんですね。で、一方で部分衣装としてその一部の物品の一部のデザインを保護するとですね、そうすると他人がその一部分だけ真似して、で、他の部分のデザインは変えたとしても、それで衣装権侵害が成立するということに基本的にはなります。で、例えばですね、先ほどのこちらのドローンですね、ドローンでもし部分衣装としてこのプロペラとこのガードのこの丸っこい部分ですね、これを保護したとします。で、他社がこのプロペラとそのガード部分のデザインいいなということでこの部分を真似して、でもこのボディの部分は大幅に変更してドローンを販売したとしたら、で、それがですね、その一部のデザインを真似したということで衣装権の侵害になる可能性が高いということになります。このようにですね、その一部のデザインに特徴がある場合は、部分衣装として抑えた方がですね、実質に権利範囲が広くなるということになります。はい、以上ですね、部分衣装の基本的なことについてご説明しましたけども、今回ここでは、その
衣装も部分衣装も物品のデザインというふうにお伝えしました。ただですね、これ、あの法律がその改正されて、で実際にその改正された法律案、法律の内容が、まあ、施行されてからですね、これ物品のデザインの範囲を超えてくるんですね。でというのも、デザインの保護の範囲として、例えば建物の内観とか、あと、まあ、あの外観とか、あるいはその物品とは関係ないような画像とか、そういったものも保護対象に なりますので、そうするとですね、まあ、非常にいろんなものが衣装の対象ということになります。でそうするとですね、当然その部分衣装っていうのも、例えばその建物の内観の一部保護できるようになったり、その外観の一部保護できるようになったりとか、その物品と関係ない画像の一部保護できるようになったりということが考えられますので、この部分衣装ですね、今後かなり活用できるんじゃないかなというふうに思っています。まあ、具体的にどういう運用がなされるかはまだわからないんですけども、まあ、おそらくですね、その改正後の内容に関してもこの部分衣装っていうのはですね、まあ、非常に大きな影響を及ぼすんじゃないかなというふうに思います。なのでぜひこの部分衣装ですね、うまく活用していただければと思います。はい、それでは今日の内容は以上となります。引き続きですね、知的財産に関するあらゆる情報を発信していきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。本動画をご覧いただきましてどうもありがとうございました。それではまた。